はい。では、電気回路の問題、解けるものなら解いてみろシリーズをやりたいと思います。網目抵抗問題、だいぶやってきましたので、復習したいと思います。まず、立方体の対角抵抗を求めよう。これは教科書にある問題で、6分の5オームであります。すべての抵抗は1オームとして計算してください。立方体が2つつながっているときの対角抵抗問題。これが、ところが発見した一番いい問題なんですが、なんと答えは1オームになります。ぜひこの問題に挑戦してくださいね。これが一番40年間の教員生活で一番いい問題がこれであります。まあ、ついでに三連体の対角抵抗を求める人は求めてください。答えは 1.228 オームになります。できた人は4連体に挑戦してください。答えは 1.472 オームになります。ということで、この辺もプログラミングを使って、1×1×n、 まあ11というのは1個しかないというので、 n のところに、ノードが1234とかいう数値を入れると自動計算できるようなプログラムが、長さとしては、こんなぐらいで作ってあります。ぜひ自分でもプログラムに挑戦してみてください。うまくできたかどうかは、この答えがあったかで確認できると思います。ちなみに世の中の YouTube 等に出回っている答えはこれまでですので、これから下は、YouTube 等を探しても多分ないと思います。もしあったら教えてください。同様にして 2×2×1 みたいなやつの対角抵抗。最初は地道にこういうふうにして、ノード電位法でマトリックスを作って解いていってます。で、いろいろ試した後にプログラミングして合ってるかどうかを確認したということであります。2×2×2 のルービックキューブのちっちゃいやつ。これはいい答えです。42分の43オームです。3×3×1 のルービックキューブ。1.211 で岐阜高専代表電話番号シリーズの一つであります。これが2つつながっている332のやつ。まあ、こういう数値になります。ルービックキューブの 3×3×3 の対角抵抗。357分の401オームが正解です。ルービックキューブの対角抵抗を求めたのは、多分岐阜高専だけかなと思っています。ということで、ちょっと前へ戻ると、さっき1個目を紹介したんですけども、2個目の方のやつは、M×M×N のノードっていうパターンで、立体版の 1段だけでなしに、2×2 とか 3×3 にも対応できるように拡張してあります。まず1段が積み上がってたやつを作って、2段、3段、4段が積み上がってたやつを作ったということで、これ岐阜高専電話番号シリーズでした。あとで混ぜていきます。333は、ノードの数は、四角が3個あるということは、1、2、3、4ってあるので、4×4×4 の64連立方程式を解くと、
対角抵抗が1アンペアの電流源を注入していることによって求まるという感じであります。さらにこれは対角の端から端しかないんだけども、2次元の任意の1と1の間の対角抵抗に拡張、3次元の任意の1と1の間の対角抵抗の拡張できたということを、以前に、紹介しました。そのプログラムがここに入っとるんですけども、特別にちょっとだけお見せします。これが、ロゼッタコードのプログラムの、まあ、そのものと言っていいと思います。で、こっちがロゼッタコードのプログラムを3次元に拡張したものであります。まあ、このぐらいの感じで解けるということであります。こうしてやることによって、前回紹介したピタゴラス立方体 3×4×5 の対角抵抗が 1.211 と言ってましたけども、正確にはこういう値であるということが、これも岐阜高専の電話番号シリーズでありました。この2次元および3次元までの任意の有限網目抵抗回路問題が解けたのは、なんと21世紀になってからですので、新しい先生を除いて、古い准教授や教授は誰も知らないと思います。ということで、岐阜高専では世界最先端の電気回路を教えております。ちなみに、3×4×1 段、2段、3段というパターンでやっていくと、最小値回があるぞっていうので、それが、3×4×3 の時が対角抵抗が一番小さくなるという最小問題も作ることができます。